栄川は中華人民共和国北部を流れる河川で海河の支流の一つ。下流は大運河の一部である南運河になっている。栄川は山西省信号圏の太鼓山無役南端に発し、東へ流れ、河南省に入り、木が安陽川などの支流を合わせる。臨機吉市で大きな支流である川と合流した後、黄河から北進してきた大運河と合流して、 南運河となり、北へ向きを変える。南運河は、天津市で、滋賀が大津河、永定河、北運河と合流して、海河となり、渤海へと流入する。永河は、河北省と山東省の境界線を成している。永河は、もともとは、独立した水系として、渤海に流れていたが、港南と北京を結ぶ、大運河建設の際に下流を、運河の一部として利用され、 さらに途中から機体付け替えられて、天津へ向かうようにされた。1950年代、海河流域の水不足問題を解決するため、人民勝利居という飲水路が建設され、黄河の水をエイカーへ引くようになった。しかし当時の技術はまだ水準が高くなかったため、黄河の泥も流入する問題が発生し、わずか十数年で、挙動には土砂が堆積したため機能しなくなってしまった。 1960年から1969年に、かけ、河南省林県の人々は、国家の投資のない中、独力で十数年の歳月をかけて、高気虚という陰水路を建設した。高気虚は岩山を貫いて川の水を林県に引いており、水不足に悩んできた林県の考えの役割を果たしている。ありがとうございます。